亀ってノロノロ歩くイメージが強いですよね。でも実は亀の中には意外と速く走れる種類もいるんです。例えばリクガメの仲間の中には一生懸命走るとなんと人間の差歩きくらいのスピードを出せるものもいるんですよ。敵に襲われそうになると少しでも早く逃げるために足を一生懸命動かします。ゆっくりでのんびりした印象の亀にもしっかりと生き抜くための工夫が隠れているんですね。もし野生の亀に出会ったらどれくらい早く動けるかそっと観察してみてください。